花屋の店員さん？何ですかそれ。はい、なぜあの人を見ているのかって？それは実は私、あの鬼毛にストーカーされているんです。だからあの鬼毛がいなくなるまでここで隠れているんです。つけられたりしたら困るので。ところであなた何者なんですか？まさかあなたも。探偵さん？あの鬼毛に私のことを聞いてこいと頼まれた。
じゃあキモに伝えてもらえますか？私キモい感じが生理的に無理なので、キモの気持ちには応えられませんと。それじゃあよろしくお願いします。でもよかったです。このままじゃ私どうにかしちゃいそうだったので。
みんな行くよ。俺に勝てるかな。ミッキーバレット。
みんな行くよ。私たちの大勝利。ほら、かかっておいで。
んなはずでは。無視とか失礼だろ。you